ついにこの時がやってまいりました。本日時間がない大人に向けて送る早食い早飲み講座、今日のテーマはコーラでございます。おそらくですがポイントは喉を開けれるか開けれないかだと思っております。いただきますで、本当は上にいてプチンしてポトンって落ちるんですけど、ちょっとこうご機嫌斜めで先落ちちゃったんですけども、まあ、プチンはして、で蓋はこうやってジュルって捨ててどうなんだいっていう、あの参考動画あのフィッシャーズさんの歌子さんやってますので、あの概要欄貼っていきますので、よかったら見てみてください。はい、それではいきます。これ用意スタートって言ってもらっていいですか？ OK です。ちょっと待って、待ちます。気合いの…あ、待って気合いの手にちょっとね、きつめにするわ。こうしよう。すみません、お待たせしました。いつでもいいです。はい、はい、ちなみに最速は10秒20。10秒はいや。10秒っすか。はい、頑張ります。よーい。さあ。きたね。きたね。きたねな。はい。本日は時間のない大人シリーズビッグマック編をやりたいと思います。今こちらありますビッグマック、 YouTuber さんの公式記録によりますと早食いの記録が27秒と、そんなビッグマックに27秒もかけてられるかと現代人が行きたいと思います。はい、それではマック鈴木のビッグマックの食べ方講座でございます。いただきます。細かいものはすべて入れてしまいましょう。ではいきます。これ水ないのこれあれでしょ、ファーストテイクでしょ、これ一切ノーカットでいくんでしょ。水ないの。水どっちでも。いやいやいや、コーラ、コーラおかしい。じゃあちょっとほらもういいよ、じゃあコーラでいいよ、じゃあコーラでいいよ。マジでやってやっかんな、マジで。いきまーす。27秒でね。
上、時間がない現代人に向けたビッグマックの食べ方講座でした。失礼します。これ立ってんの？本気でいきます。はい、いきます。3、2、1、ほい。